宇宙世紀00791月、ジオン公国による独立戦争は転機を迎えていた。地球連邦軍はオデッサ作戦を開始。この作戦にはある特務部隊が参加していた。ジムの実戦データ収集を行う支援小隊、通称ギャザーロール隊である。戦場を吹き荒れる鉄の嵐の中、その現象は突如起こった。小隊長、作戦開始よ。了解。2号機、3号機、援護してください。うわー、そこだ。今のは何？しろ。ここで戦う君の名を。登録完了。階級は少尉。地球連邦軍所属、特務小隊、独立混成機械化技術支援小隊、通称ギャザーロード隊の小隊長。なるほど、今回選ばれたのは君か。バイバイ小隊長、時が来ればまた会おう。 G の空で。デッサ作戦は始まってるんだぞ。しっかりしてください。小隊長、すぐに機体を再起動して。小隊長、出撃よ。RGM79 ジム、ギャザーロード隊仕様のカスタムよ。大事に扱ってね。オデッサ、オデッサの激闘、鉄の嵐、鉄の嵐。ジオン軍の陸上戦艦ダベデ級陸戦艇、戻されたように感じる時間、戦場を取り巻く中、このオデッサ戦線で自分たちの運命を、否、歴史を変える何かが起きたことを、ギャザーロード隊小隊長だけが感じていた。のモニタリング開始。マーカーに従って目的地まで移動して、ステップ、ダッシュ、ジャンプ確認しろ。ブーストゲージの残量にも気をつけて。この先曲がり角になってるわ、警戒して。カメラ回せ、カメラ回せ。どこに敵がいるかわからないですからね。ディスプレイアシスト起動。この線が敵の狙い。今はあなたよ小隊長。ロックオン、敵をロックオン。敵を狙いやすくなるわ、やってみて。ロックオン成功。
狙った敵を正面に捉えられるからね。格闘攻撃を解除する。特殊格闘やってみよう。特殊格闘ザッザッザック撃破。すごい小隊長。まだ来る。小隊長打ち上げちゃって。敵無防備、敵無防備。ジャンプしてる時に打ち上げ攻撃すると叩きつけになるから、それも試してみて。早くも2機目のザクを撃破。やるじゃない。敵機複数増援、先手必勝、先手必勝。そうね、回転攻撃ならまとめて切れる。小隊長ジャンプよ。マテキリ、お見事マテキリ。2号機3号機の援護に回って。小隊長ゼイキル、敵モビルスーツの全滅を確認。さあどんどん進んで。人使いが荒い。小隊長大変だな。幼馴染だっけか。ロックオン隊長は切り替えられるわ。やってみて。ビームスプレーガンのセーフティーを解除。崖の敵を片付けて。ジャンプしながら撃って当てやすいからね。応援か。サブ兵装を使います。3号機突っ込みすぎないで。小隊長援護を。フェイト集中、フェイト集中。サブ兵装はリロードに時間がかかるからね。目的地マーカー更新。いよいよね。先行しすぎたか。友軍の姿が。まるで私たちしかいないみたいな。前方ジオンの陸上戦艦ダブだよ。敵が多い。ガードを使って機体を守って、援軍が来るまで待たせないと。あれ、友軍機の反応がない。全滅。小隊長撤退を。囲まれてる。無理、撤退無理。覚悟を決めるしかないか。みんなリペアキットの応急処置を。敵の包囲を切り崩さないと。まだやれるぞ。上からもバンバン撃ってく。ロックオン、射撃しろ、ロックオン。打ち上げ攻撃、回転攻撃、サブ兵装まで全部使え。生き残るぞ。本部、応答してください。こちら、独立構成機械化技術支援所隊、ギャザーロード隊。こっち、このオデッサには、連邦軍は私たちと存在していない。ザ、まさか。なんだ、冗談だろ。大量大量。どこにこんな戦力が。戦機撤退を。小隊長危ない。緊急ブレイクアウト処理実行。宇宙世紀0079オデッサ作戦のブレイクミッション放棄。誰、一体何が。それは後でブレイクアウト。発見。イレギュラーデータ発見。エラーデータ隔離完了。ブレイクミッション放棄。申請了承、申請了承。 SACRA/1351420 管理システム開放準備完了。補助行動実行。ジェネレーションシステムスタンバイ。プログラムテオス作成処理実行中。ガンダム、ガンダム、ガンダム、ガンダム。
ここはどこ？何が起きたっていうの？ジムのモニターデータもおかしい。招待長、機体にトラブルが起きてるの？緊急ブレイクアウトの負荷でデータが不安定になってる。何を言ってるのかわからないんだけど。それに2号機と3号機はどこ？待った、ミノ姉さん、それどころじゃないんだよ。今この先でホワイトベースが着底しちゃって、なのにアムロ総長さんが行方不明のままなんだよ。こちらブライトだ、早く戻れ。ジオンの追撃隊から攻撃を受けている。ホワイトベース隊、ユノ特務総長祈祷します。アムロ総長は？奴のことはいい、船の直縁に回れ。了解、任されてください。今もブライトノア注意。私たちホワイトベース隊なの？クリア。くそー、いけ。おっと、今度は4分の通信応募時。俺が取り出す、その間にタンクをやれ。あ、はい、ダール隊員。隊長やりました、タンクをやりましたよ。別にとどめよ。何を寝ぼけておるか、木馬だ。木馬を討ち取らねば、我々の戦いの意味はない。ラル隊員って、ランバラル隊員、どうやって防御したの？それに気になると思うけど、今はとにかくホワイトベース。小隊長さん、どんどん進め。スタル隊員はオデッサ作戦前に戦死したって聞いたけど。ふっ、テリア落ちる。強襲揚陸艦ホワイトベース、迎撃のためのモビルスーツが出てない。ガンタンクはさっきやられたし。ユノ、遅いぞ。何やってんの？指揮者からの通信支援を。了解です、支援します。ブライト注意とは初対面なんだけど。話は後、このままだと数日後に始まるオデッサ作戦の歴史が変わっちゃう。私たちそのオデッサにいたのよ。落ちる。受からないよ、お前たち。ザクとは違うんだよ。え、別のモビルスーツに変わった。落ちた。ディスプレイアシスト起動。小隊長さん、敵機に表示されたゲージを見て。サブ兵装を当てたり、相手が大技を使うと減るんだけど、ゼロにすればひるませられるんだよ。特殊格闘の打ち上げ攻撃、うまくいけば打ち上がった相手へ追撃もできるわね。そう、それがバランサーゲージ。逆にゲージがあるうちは絶対にひるまないからね。ここは何でもいいか、邪魔するやつは全部敵だ。まさかガンダムなのか？その通りです、艦長。ガンダムバルバトス、本来この歴史にいるべきじゃない。どういうことなの？ランバラル隊がいること自体が。それがヒストリーブレイク現象。真実を知りたいならここは切り抜けて。ブレイク現象。小隊長、まずはホワイトベースを守って。俺たちの居場所はここじゃない。オルガ、必ず戻るよ。あの木馬みたいな船を潰して、それから物騒な予定立ててる。もし壊されたらどうなっちゃうの？歴史が完全に壊れる。おかしいな、言うこと聞かなくなった。バルバトス、データ干渉が起きてる。小隊長さん、一斉攻撃を。く
それで決める。直撃させる。どうしいな。ぜい。いや、邪魔。でやー。どうしたバルバトス。俺は必ず帰るよ。やった、リムーブ成功。これでランバラル隊員のグフを呼び戻せる。そうよ、消えたナル隊員やザクはどうなったの。説明してもらいましょうか。ならば本拠地へご案内いたしましょう。ブレイクアウト。ブレイクアウト成功。ようこそ、ここが私たちの本拠地だよ。待って、他の隊員たちは。小隊長、彼らの姿を見た。そうよね、通信もつながらなかったし。他の隊員さんたちはオデッサで解放されたんだってば。とにかくお仲間は無事だよ。ここに転送されたのは小隊長さんと犬姉さん、あとはハロくんだけだからね。ハロー、ユノ。ハロー、ユノ。あまりイレギュラーなデータが多くてもオーバーフローが怖いからね。転送されたって、ここはオデッサ基地じゃないの。残念、ここはイリオンステーブル、この G ユニバースでの拠点になる基地なんだよね。何もかも聞いたことないし、そもそもあなたは何をどこまで知ってるの。落ち着け、ユノ。脳波レベル乱れてる。そういうデータベースがあるんだよ。じゃあ一年戦争にアクセスしてみよっか。ジオンとの戦争と私たちのこと、それだけじゃない、その先の未来のことまで知っているような口ぶりは何なの。未来とはちょっと違うよ。さっきの戦いのこと覚えてない？あ、確かに未来じゃない。ランバラル隊員はオデッサ作戦の開始前に戦死しているはず。それに、それよ、パニクってる私たちと違って初めからずっとそうだったみたいに。さすが小隊長さん、目の付けどころが鋭いね。いい加減種明かしをしなさいよ。あなたは誰？所属はどこ？連邦軍？ジオン軍？私の所属は G ユニバースだね。コード名は SACRA/1351420。 なっかい、それが名前なの？じゃあ SACRA だから、サクラ、その後のスラッシュもくっつけて、サクラスラッシュ、サクラって呼ばせてもらうからね。サクラ、サクラスラッシュ、ユノ姉さんがつけてくれた新しいコード名。これ勝手に名称変更していいのかな。最優先事項は円滑な人間関係なわけだけど。まあ大丈夫でしょう。特例ってことで自己判断。コード名リネーム完了。ハロー、私、サクラスラッシュ。ハロー、サクラ。ハロー、サクラ。サクラ、私たちはオデッサで作戦行動中なの。データベースだの、ブレイク現象だの、悪い冗談に付き合ってる場合じゃないから。これは冗談じゃなくて、史実データからのシミュレーションなんだけどね。シミュレーション。意味不明、シミュレーション。まるで、さっきの戦いが大規模な演習か演劇だったみたいな言い方じゃない。さすが冴えてるね、ユノ姉さん。だからこそ選出されたんだろうけど、腕利きのモビルスーツパイロット小隊長さんも一緒にね。選ばれた？史実からのシミュレーションって、この G ユニバースって一体何なの。コンピューターのデータ領域 G ユニバース、
私たちの人格データが取り込まれた歴史の記録庫。やっぱり信じられないけど。事実なんだよ。そしてトラブルが起きてる。仮想世界でのシミュレーションの結果が物理世界、現実の歴史に干渉することでね。人格のデジタルデータか。こんなことが他でも起こってるってこと？記録によると、ユノ姉さんたちで2回目かな。詳細データの閲覧申請は出してるんだけど、管理システムからの回答はないし、私はただのナビゲーターっていうか、ユノ姉さんたちとコミュニケーションを取るために組まれたばかりの教育型 AI なんだよね。その管理システムっていうのが、バグを修正するためにあなたを用意してプログラマーの私を選んだ。小隊長さんもね。ブレイクインしたデータをリムーブするためには実力行使も必要になるから。バルバトス、ガンダムバルバトス。そうか、オデッサにいなかったはずのガンダム。ああいう強烈なのと戦う力が必要ってことね。でも小隊長はともかく、こっちにあるのはデータ収集用にカスタムされたジムだけよ。ああ、そのギャザーロード隊仕様のジムなんだけど、なんでかデータがクラッシュしちゃって。ああ、でもご心配なく、通常の RGM79 ジムのデータにコンバートしておいたから。データが不安定とか言ってたけど、早速バグってるじゃないの。原因がわからないんだよね。どっかからハッキングでもかけられたかな。でもでも、二人さん、ご安心めされよ。戦力補填のために新しいモビルスーツのデータを用意したから。なんとジオン広告軍の傑作機 MS-06 ザク。待って待って、確かに名機だとは思うけど、それでガンダムバルバトスに勝てるわけ？ザクを侮ってもらっては困るね。使いこなせばパンチ一発でモビルスーツを撃破するパワーが出るんだから。小隊長、モビルスーツの格闘技というのを見せてやれ。小隊長。あ、いい機会だから、モビルスーツの兵装や性能強化について話そうかな。ハンガーに行こう。なるほど、今みたいに手持ちの戦力を強化していくわけね。 MS 解析率を上げれば新しいモビルスーツを開発することだってできるから。小隊長、確かめろ、強くなったモビルスーツ。お、ハロ先輩いいこと言った。パラメーターの確認は忘れないようにね。これで機体の強化改造や実際に戦う小隊長さんの準備も万端かな。最後にブレイク現象について聞いておきたいわ。記憶されていた歴史が混ざるって解釈でいいのね。それだけとは限らないよ。さっきの中央アジア、ソドンでの戦いだと、本来はランバラル隊のグフと戦ってアムロレイ総長のガンダムがそれを退けるっていうのが正しい歴史。見事だな。しかし坊主、自分の力で勝ったのではないぞ。だけどジオンの新型モビルスーツグフは途中でガンダムに入れ替わった。そう、本来宇宙世紀の歴史には存在しない火星のガンダム、ガンダムバルバトスにね。俺たちの居場所はここじゃない。オルガ、必ず戻るよ。あんなところでガンダム作れるわけ？ちょうどいいか。その説明もあるし、火星ポストディザスターの歴史に行こう。木星船団に乗り込むよりは近いと思うけど、急にそんなところに行けって言われても。大丈夫だって、犬姉さん。一度ブリッジに戻って
ブレイク修正の説明をするよ。で、そのブレイクミッションっていうのがブレイク現象が起きてる歴史ってことなのね。イエス。ハロ君を操作すればミッションを閲覧、出撃するか選択できるよ。ブレイクミッションではフラグメントキー、歴史の断片データとでも言おうかな。それを手に入れて正しい歴史に戻していく。他のパズルに紛れ込んだ違うパズルのピースを取り除いて元の場所にはめ込む。それがブレイク修正か。さくら、私たちには自分の仕事があるの。戦時中にまたこんなことが起こったらたまらないわ。他の人が巻き込まれるのもよ。だからブレイク現象の修正ってやつに付き合ってあげる。小隊長と一緒にね。それだけ正確なデータということかしら。とはいえチューンアップはしていかないとね。問題はそれをやって私たちはちゃんと戻れるんでしょうね。管理システムの方に確認中だから、ブレイク修正してるうちに通知が来るはずだよ。ミッション選択、ミッション選択、ハロを操作しろ、ユノ。私たちが知らないポストディザスターの時代。小隊長、モビルスーツの準備は抜かりなくね。そうだ、この歴史のモビルスーツなんだけど、どれもナノラミネートアーマーってエネルギーを拡散させる特殊な装甲をしてるんだよ。ビームが効きにくいってこと？じゃあパワーを乗せられる打撃系の質量兵器の方がいいのかしら。正解。ビーム兵器を持ってないザクでの出撃をおすすめするよ。あのとんでもないガンダムに対抗するのにこっちはザクか。心もとない話ね。ガンダム対ザクは伝統だからね。前向きに行ってみよう。小隊長さん、ミッションを検索してくれてるから次のブレイクミッションを選んでいこう。このブレイク修正を完了させれば私たちはオデッサ作戦に戻れるのよね。大丈夫だとは思うんだけど。 AI なんだからそこははっきりしなさいって。本当にわからないんだよね。管理システムにブレイク現象の拡大規模を確認中なんだけど、まだ回答がなくて。この間に次のブレイクミッションの舞台ガンダムバルバタスが来た歴史について説明しておこうかな。自律型無人兵器モビルアーマーの暴走から始まった厄災戦が終結してから約300年後の地球圏 PD ポストディザスター300年代のお話。というわけで今回のミッションは鉄火団の一員として地球に降下することになるよ。火星の自治権を得るためにアーブラウの元代表賄い東之助さんを本会議場に連れていく任務だね。なるほど。元代表の再選に協力して火星独立運動にアーブラウの後ろ盾を得ようってことね。その本会議場の場所はエドモントンっていう土地だよ。治安維持を担うギャレルホルンは武装した鉄火団や賄いさんを町に入れたくない。裏で対抗馬と繋がっているからなおさらね。私たちの宇宙世紀ではジオンの独立戦争、どの歴史でも戦いが起こる原因は似てるのね。その中心にはいつもガンダムがいる。これは偶然なの？
私たちの位置は。団長さんから通信つなぐよ。聞こえるか、ミカ。今から最後の攻撃に出る。うん、分かった。かなり危険な賭けになる。どうしたってそれなりの被害は避けられねえ。あいつらにそいつを押し付けなきゃならないんだ。俺はもうオルガにかけてるよ。最初のあの日から。俺だけじゃないよ、みんなだってそうだ。みんなオルガにかけてる。だからオルガもかけてみなよ、俺たちに。鉄火団のみんなに。鉄火団のみんなにか。すまねえ小隊長ユノ、お前たちも敵を引きつけてくれ。俺たちは計画通りまかないのじいさんを連れてエドモントンの議事堂へ向かう。了解です。団長、敵を減らしつつ支援に向かいます。俺も邪魔する奴らを潰してそっちに行く。オルガの道は俺が作る。ありがとうな、ミカ。頼んだぜ、みんな。直撃させる。よーし、ここは鉄火団として頑張ろうね、小隊長。ちょっとまずいね。ブレイク現象の影響でミッションがおかしい。私たち以外に鉄火団員が確認できないんだよ。え？じゃあ前線にいるのは小隊長と三日月くんだけ？そうなるね。もう何が起こるかわからない。小隊長さん、エドモントンの町へ急ごう。ザッダー！全部終わらせる。ガンダムバルバトス、間違いない。ホワイトベースを襲ってきた。ユノ、何？そうか、今は同じ団員なんだ。援護をよろしくね、三日月くん。ああ、こいつらをオルガのところへは行かせない。残らず全部潰す。三日月くん、ガンダムキマリスは？何それ、知らないけど。やっぱりブレイク現象で手術がずれてる。潰せ、バルバトス。邪魔する奴は全部敵だ。違う道を選んだつもりだったのだが、今はこのエピオンを使わせてもらう。正気か、奴らこんな街中にモビルスーツだと。あれがガンダムキマリスってやつ？違うよ、あれはガンダムエピオン。マスターコロニーの歴史から来たガンダム。ここはニューポートシティだ。えい、こんな時に。しかも乗ってるのはヒーローユイ君じゃない。ライトニングカウント。ガンダムを一目見たのは生きて戦場から戻れない。そんなジンクスなど。別に見たって死なない。ただ鉄火団もオルガの邪魔になるなら消えろよ。トレーズが作ったこのエピオン、君が勝利する未来は見えないがな。未来？うるさいな。操縦者に未来を見せるシステムエピオン、そしてモビルスーツと操縦者を特別する荒屋敷システム。この辺りのデータが干渉し合ってるんだよ。そのものがどうしてガンダムなんだろう。ガンダムだからこそなの。行くぞ。
一息に飛び込む。戦争とは非常なものを全力で勝たせてもらう。ソイナ、トロッ、終わりはしない。どうしよう。ソイナ、待たれ。戦争とは非常なものを全力で勝たせてもらう。回復する。そうか、エピオン、ここは我々の居場所ではないというのだな。何だったんだあいつ。そうだ、オルガは、アトラ、三日月くん、サクラ、ブレイク修正ってこれでいいの？残念ながらまだだよ。この修正ちょっと重たくなるかも。あの赤いガンダムのことね。アフターコロニーがどうとか。まさにそれだよ。小隊長さんのお疲れ様。とにかく一回イリオンステーブルに戻ろう。ブレイクミッション発生。ブレイクミッション発生。了解だよ、ハロ君。 DO にガンダムエピオンと来れば AC、 アフターコロニーの歴史だね。どうすればブレイク修正は完了するの？次々に別の歴史からデータが入ってくるんじゃ終わらないんじゃない？エドモントンでランバラル大尉のグフと出会えれば話は早かったんだけど。以前ガンダムバルバトスと入れ替わったラル隊のモビルスーツが必要なのね。イエスだよ。怪しいのはやっぱりアフターコロニーの歴史。ハラ先輩、そういうことだよね。オペレーションメテオ、オペレーションメテオ。やっぱりそれだね。まずはこの作戦について知っておかないと。犬姉さん、ブレイクミッションを選択して。アフターコロニーの時代、今度は金星とかじゃないでしょうね。大丈夫、地球圏だから。時はアフターコロニー195年、
地球圏統一連合がスペースコロニー軍と対立している時代、地球連邦政府とは違うけど構図は宇宙世紀と似てるのね。まずはブレイク現象を調べるのが先決。舞台はアフターコロニー時代の地球、戦火のニューポートシティに向かうよ。戦闘の停止にはサンクキングダム代表のリリーナ・ピースクラフトさんが不可欠。場合によっては彼女を保護しないと。5機のガンダム、オペレーションメテオ、そして完全平和主義か。ここが首都ニューポートシティ、こんなところが戦場に。よし、ハヤトの野郎、一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン出るぜ。こちらマグアナク隊3番隊、カトル様は戻られているの？カトル様だってまだ戻られていない。この時点でスタンドロックがない。ガンダムエピオンは？エピオン？何のことだ。それじゃルクレティアノイン特有は？通信が繋がらない。ここで我々だけでも。サクラ、どうなってるの？本来ここにいるべき人たちが軒並みいないんだよ。じゃあエドモントの時と同じく小隊長と私たちが。そういうこと、まずは補わないと。小隊長さん、マグアナク隊の意地を見せてやって。ガンダムサンドロック、トーラス、エプリ、こっちは圧倒的に戦力が足りないけど、敵も主力の無線機、モビル動力しないみたい。敵側も足りないの？なのに見覚えのあるザクとかがいるんだけど。一年戦争のジオン軍が違和感なく連れ込んでるのね。逆にチャンスかも。もしヤンバラル隊員の武器がここにブレイクインしてれば。そうか、ラル隊員に送り返すことができればミッションが相互に修正できる。小隊長さん、ザクを倒してウフを探そう。あれってバルバカスと入れ替わったランバラル隊の区分にしては数が多くない？ウフ自体の量産機だからおかしくはないけど、残念ながらラル隊員はないみたい。あれもない、あの人もない、そんなのばっかりね。お、それだよお姉さん、このブレイクミッションの違和感。人も物も、そしてガンダムも、この歴史を動かすファクターが全然存在してない。じゃあサンクキングダムの代表リリーナさんもいないんじゃないの？王国解体宣言が出せないんじゃ、この戦闘を終わらせる方法がない。ひるむなよ、マグアナク隊の誇りにかけて。グフの増援、マグアナク隊警戒してください。あれにもラル隊は乗ってないけど、手は悪かも。小隊長さん、グフは残らず撃破して、そこからデータ追跡をかけてみる。パイロットじゃなくモビルスーツからってことね。そうと決まれば小隊長派手にお願いね。青いモビルスーツ、グフを殲滅させて。うわぁ、フッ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 、これはどうだ。首都防衛隊がこれほどとは、撤退だ、一時撤退せよ。小隊長さん、追わなくていいよ、こっちの目的は果たせたから。さくら、さっきのグフ軍団からデータ追跡はできた？もちろん。これでランバラル隊員が。ユノ、ブレイクアラート、ブレイクアラート。ハロ、どうしたの急に。アラートって
何これ、介入プログラムを検知。なるほど、あれが新たに選ばれた。ガンダムラトレイヤー、ハーメス・マーキュリー、出る。さて、見せてもらおう。その力が、この G ユニバースに足るものかを。データベースにないよ、あんなの。運営の顔は、ガンダム。招待長、気をつけて。招待長、パイロットはプログラマーではないのかね。君は何者なの？このモビルスーツは？私のデータは与えられていないか。 SACRA/135142。 今回はパイロットとプログラマーをそれぞれ分けていた。ということか。パイロットの腕は申し分ない。なるほど、アップデート前のラトレイヤーでは厳しいか。今回はそれぞれ分けて。なんとか。データベースを確認したけど、あのガンダムのパイロットも確認できない。もしくは君では閲覧できないということ。でやー、切る、くらえ。問題ない、逃がさない。体勢を回復する。逃がすなよ、まだ動く。切る。さすがだな、小隊長。やはり機体のアップデートが必要か。そしてまた会おう、リトルレディ。待ちなさい、何者なの？ガンダムラトレイヤー、やっぱりデータにないんだよね。あのキザ男、何をどこまで知ってるのかしら。ユノ姉さん、それを考えてる暇はなさそうだよ。あいつの無理な介入でこのミッションのデータが壊れ始めてる。はぁ、ほんとどこまでも迷惑な。さくら、ブレイクアウト急いで。危ねえ危ねえ、備えあればってやつだな。危なかった。ひどい壊れ方をしたミッションだったね。ブレイクミッションとはよく言ったものね。ほとんど歴史として成立してなかった。それに最後のガンダムは何だったの？ハーメス・マーキュリーって名乗ったけど、あなた知ってる？私が閲覧できるデータベースには載ってないんだよね。あのガンダム・ラトレイヤー、どの歴史にも存在してないんだよね。どこにも存在しないガンダムなのに、私たちのことは知ってるみたいだったけど、パイロットとプログラマーがどうとか。データベースを閲覧できるよう管理システムに申請したから、しばしお待ちよ。トゥルーミッション発生、トゥルーミッション発生。ハロ君、いいタイミング。量産型グフのデータの追跡に成功したみたいだね。これで消えたランバラル隊員のグフを元の歴史に登録し直せる。歴史への再登録って具体的にはどうするの？もう一度あの時のミッション、ソドンの町近郊でランバラル隊と戦うんだよ。ガンダム・バルバトスが現れたあの場所か。ちょっとしたタイムスリップって感じね。ただ間違った歴史を変えるんじゃなく、正しい歴史をなぞることが重要だよ。私たちで史実を成立させるってやつね。その上でデータを登録し直せば、晴れて歴史データの修復が終了するってわけ。それがトゥルーミッション。ユノ頑張れ、小隊長頑張れ。やるわよ小隊長、私たちの歴史の修正だものね。じゃあ小隊長さん、トゥルーミッションを選択してみて。
史実通りになるように歴史を追いかけるのがトゥルーミッションだよ。ブレイク現象が起きていなかったら、あの場にはアムロレイ総長がいたはずなのよね。そうそう、 RX78 最初のガンダムと一緒にね。ホワイトベース隊を脱走したアムロ総長さんはソロンの街でランバラル隊と接触するんだけど、総長さんを探しに出たフラウボーさんがラル隊に尾行されちゃうんだよ。それでホワイトベースは襲撃を受けちゃって。ちょっと待って、脱走？敵前逃亡って大丈夫なの？まあまあ、経緯はともかく行ってみよう。アムロレイ総長をホワイトベースに案内してランバラル隊のグフとの戦いに勝つ。それを成り立たせるのがトゥルーミッション。小隊長、頼りにしてるわよ。カエさん、先見てます。ガンダンク、発進よし。アヤトの野郎、一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン、出るぜ。ホワイトベースを見つけたのか。フラウボーがつけられたんだ。あのグフってモビルスーツに出てこられたらガンキャノンもタンクもイチコロだ。本当にアムロ総長、現行最強の若きエースパイ。こちらブライトだ、早く戻れ。ジオンの追撃隊から攻撃を受けている。前の通信と同じ。ユノ特務総長、艦長、アムロ総長を移しますね。フラウの報告通り。分かった、船の直営に回れ。フラウボーの手を越しやがって。ライトが自分で来りゃいいんだよ。艦長は余裕がないんですよ、アムロ総長。そんなこと、迷い込める別ルートがある。この前はなかったよね。小隊長、正面突破か回り込んで側面を突くか、艦隊は任せるわ。これはどうだ。そこだ。ランバラル隊の通信を傍受。俺が飛び出す、その間にタンクをやれ。あ、はい、ラル隊。隊長やりました、タンクをやりましたよ。こいつにとどめよ。何を寝ぼけておるか。あれ、トラファイター。ユウさん、迎えに来てくれたのか。急ごう、アムロ総長さん。おっと、ホワイトベースから通信。ユウノ、遅いぞ。何やってんの。お前には指揮者からの通信支援を任せる。了解です。ガンダムもそのまま戦列に復帰します。どんな理由があろうと独断専行は重罪だ。だが今は頼らざるを得ん。いいな、アムロ。役者は揃ったけど時間軸がずれてるかな。ホワイトベース、こいつが連邦の白いやつ、ガンダムか。我々の標的はあくまでも一歩だ。モビルスーツごときにうろたえるな。逃がすなよ。
当たれー！でやー！直撃させる！こいつは！ゲッ！うわあ！当たれ！やるな！ついっ！うわあ！ゲッ！そこだ！はい！かく！飛ばしすぎたか！ダーン！うわあ！くそあ！そこだ！かわせるか！肝心な時に落ちる。受かるなよ、お前たち。ザクとは違うのだよ。ザクとは。ガンダムバルバトスにならなかった。グフのままで。クルーミッションだからね。歴史は正しく流れてるってこと。さあ、兵士の運命を決めるとしよう。ガンダム。グフめ、指示校を成立させるためにはここで勝たないと。聞いた通りよ、小隊長。ガンダムと一緒にグフを撃破して。アムロ総長さん、油断しないでね。グフにはチオンのエースが乗ってるから。ああ、あのグフは強い。そこだ。その隙こそが命取りなの。こいつ正確な射撃だ。それゆえコンピューターには予想しやすい。タンクキングダムに戦闘したグフと動きが全然違う。搭載したコンピューターの違いなの。パイロットの能力が機動性能を限界まで引き出してるのよ。相手は青い犠牲。おう、思い切りのいいパイロットだ。天王よ。しかし、すごいパワーだ。さすがベテランのノルグフ。相手を脅かしてすくませるほどの威圧感。だからって負けられない。小隊長、アムロ総長、頑張って。了解。僕たちでやるしかないんだ。ちょっとやるな。その程度深すぎか。そこ、いや、あるな、ガンダム。しかし、こちらとてまだまだ操縦系統が得られたわけではない。来た。このグフのパイロット、もしかしたら。ここだ、モニター回線をつなげるよ。モニターが勝手に。この少年は。やっぱり。お前はさっきの暴虐か。僕らを助けたのはホワイトベースのポイントを知るためだったのか。まさか。時代が変わったようだな。暴虐みたいなのがパイロットとは。うおー、テレア、かわせるか。させるか。まかなやつめ、クライアー。だがまだやれるぞ。そこだ。その隙、これで決める。どうだ。見事だな。しかし坊主、自分の力で勝ったのではないぞ。そのモビルスーツの性能のおかげだということを忘れるな。ま、負け惜しみよ。待て。ラル隊員の脱出を確認。彼自身のフラグメントキーも見つかったよ。あとはこのシミュレーションデータを再登録すればブレイク修正は完了。よかった。アムロ総長、お疲れ様でした。これで僕は。え、総長。僕はあの人に勝ちたい。作戦終了っと。帰還するぜ。
ション検索該当あり。トゥルーミッション検索該当あり。さっき回収したっていう新しいフラグメントキーがあるから。イエス姉さん。厄災戦の後失われたとされる技術、荒屋敷システムのデータをね。あ、ポストディザスターの歴史、ガンダムバルバトス関連ね。その通り。エドモントンのブレイク現象を修正する重要なプログラムコードだよ。ただちょっとデータにエラーがあるみたい。大丈夫かなこれ。アラ先輩ちょっと来て。なんだサクラ、なんだサクラ。荒屋敷のデータをインプットするよ。データリンク、パスコードは君の旗をあげろ。あにゃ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 、エラーエラーエラー。ちょっとハロー、さくら勝手にバグったデータを入力しないで。修正完了。変わったプログラムコードだったけど、ハロー大丈夫？さくらもう勘弁しろ。さくら他にもおかしなコードは直しといたけど、さくら勝手なことはしないでよね。やっぱり波のプログラマーじゃないね。だからこそ彼女は管理システムに選ばれた。さくら聞いてるの？次やったらお仕置き用のコンピューターウイルスを投与するからね。怖い。トゥルーミッション発生、トゥルーミッション発生。一時はどうなることかと思ったけど、これでエドモントンの町に行けそうね。この G ユニバースに関わる各種データのコード解析、時間を見つけてちゃんとやっておいた方が良さそうね。前にブレイク現象が起きてた時はアフターコロニー時代のモビルスーツがいたけど、他に違いはあるの？作戦開始の状況が少し違うかな。まかないさんをエドモントンの本会議場に連れて行くのは同じなんだけど、それを阻止しようとするギャラルホルンの守備隊に奇襲をかけるとこからだね。敵の目を引きつけるために団員たちが奇襲をかけるのが事実なんだよ。私たちは前回と同じく結果団として、三日月くんのガンダムバルバタスと秋広くんのガンダムグシオンリベイクと一緒に出撃するからね。え、急に秋広くんって出てきたけど誰？結果団団員の秋広アルトランドくん、筋肉ムキムキのマッチョガイだよ。同じ団員なんだからうまく合わせてよ犬姉さん。プログラマーにそんな対人能力を要求しないでよ。カイさん、先に出ます。ガンタンク、発進よし。アヤトの野郎、一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン出るぜ。
残さずかけるよ、俺の全部。これで最後だからな。ギャラルホルン側は浮き足立ってる。奇襲は成功。あとは団長さんたちがうまくやってくれれば。オルグなら大丈夫だよ、絶対にやり遂げる。こっから先は行かせねえ。私たちは三日月君と町へ向かいます。筋肉体で敵を抑え込んで。当然だろ、三日月こそ起きれるなよ。ああ、ここで全部終わらせる。ブルーミッションが成立してるのに足りないデータがあるな。でもシミュレーションには細かい際は出るものなんでしょ。ガンダムがいないとなると話は別だよ。ガンダム決まりストレーター、実際に必要になる方法なんだよ。俺たちは計画通り、まかないのじいさんを連れてエドモントンの議事堂へ向かう。団長気をつけて、何が起こるかわからないみたいです。百も承知だ。鉄火団の未来のためにお前らの命をかけてくれ。突っ込め突っ込め。団長が出れねえぞ。お前たちの思いは絶対に無駄にしねえ。あれ、ミッションデータでしょ。団長さん気をつけて。正気か、奴らこんな街中にモビルスーツだと。オルガ、何が起きたの。小隊長、三日月くん、先を急ぎましょう。こんなとこにまでモビルスーツを。何をしている。ちょっとどうしかせ。この橋ってブレイクミッションの時にアフターコロニー時代のモビルスーツが現れたのね。静止ではモビルワーカーしかいないはずなんだけど、どうしてこれだけのモビルスーツが。いいのは何でも全部潰せばいいだけだ。キマリスのデータが足りないことがブルーミッションに対抗しているの。オルガ、あとはクーデリアすぐに行く。小隊長、まだまだ敵の数が多いから囲まれないように注意して。逆にチェインブレーカーをぶっ放して弾き返そう。何それ。一匹一匹プチプチ潰してくよ。どちらにするかやり方は任せるわ。小隊長、まだまだ敵がいるね。出てこなくなればよかった。じゃ、次。もっとよこせ。
バルバトス。ガンダムバルバトス。ちょっと待って、イカツキ君は大丈夫なの？大丈夫だよ。これが彼が選んでいく道だから。終わりはしない。さくら、回線つなげるか。団長さん、レーザー通信用ドローンの配備完了。鉄火団のみんなに連絡できるよ。お前ら、聞こえるか。まかないとクーベリアを一度へ送り届けた。俺たちの仕事は成功したんだ。だから、ここから先は死ぬな。もう死ぬんじゃねえぞ。ここから先に死んだ奴らは団長命令違反で俺がもっぺん殺す。だからいいか。何としてでも、あってでも、それこそ死んでも生きられる。わかった。オルガ。この化け物が！お前にだけは言われたくないよ。クランクに！ボードウィントコムサーサー！私は、私の名だ！そのガイディアボードに特務さんたち、キマリスは結局現れなかった。オルガが止まらない限り、俺も止まらない。これまでも、これからも。やったの？これでトゥルーミッション完了よね。キマリスのことは気になるけど、エラーは出てない。ブレイズアウトするよ。作戦終了。協力感謝するよ。バルバトスのパワーアップ、あんなブースト機能があるなんて、ガンダムフレーム、恐るべき性能ね。そんな単純なものじゃないよ。あれは人間が簡単に使っていいものじゃない。え、どういうこと？何かあるの？ううん、なんでもない。さて、いよいよ最後だよ、ミノ姉さん。アフターコロニーの時代、サンクキングダム防衛戦ね。オデッサに帰るための最後の修正。いや、このディレクトリのだよ。この、他にもあるわけ？そんな気はしてたけど、考えないようにしてたのに。ユノ、ごまかしよくない。ユノ、落ち着いて聞いて、ユノ姉さん。 G ユニバースは階層構造になってるんだよね。ここは一番浅い層なわけ。管理システムのある階層に行かないと、犬姉さんたちを送り返すのは無理なんだよ。もう、じゃあさっさとその階層に。残念、ブレイク現象の影響で今は階層、ディレクトリ間の移動ができないんだよね。先に言いなさいよ。他に隠してることはないでしょうね。ないない、私は AI だからね。人間みたいに嘘ついたりはできないし。まったく調子いいんだから。ハロ、早いところあれやって。ハロも嘘つかない。トゥルーミッション発生、トゥルーミッション発生。